こんにちは、レボーグで行く夫婦キャンプです。今日は2月23日金曜日、ブルーサミットオートキャンプ場にソロで来ました。今日はこのデッキというサイトを使わせていただきます。新しい焚き火台買いました。東京クラフトのマクライト2です。
ンスタ見てる間に焦げちゃった。やば。焦げちゃったよ。
撤収が完了しました。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。